皆さんこんにちは。星空写真家タイムラプスクリエイターの成沢博之でございます。突然なんですけど皆さん、私がね最近撮影した天体写真見ていただけませんか。はい、こういうやつです。はい、これねスマートフォンの中に入ってるんですよ。こういう天体写真なんですけど、これ撮るのってすごい難しいんですよね。どんだけそのカメラが得意な人でも天体写真撮ってっていうとやっぱり、そう簡単には撮れないっていうか、なかなか難しいジャンルなんですよ。まあその理由はですね、機材がまあ複雑であることがまず一つですよね。赤道儀とか望遠鏡とか、高価なレンズとかね、カメラとか CMOS カメラとかオートガイダーとか、そういうですね自動導入の支援機器みたいなのを全部こう組み合わせて使ってやっと撮影できる、しかもその辺で撮るのって難しいですから、一応特殊なフィルターを使えば撮れるんですけど、基本的には車で何時間も走らせて街から離れた場所に行って星空の綺麗なところでこれが初めて撮れると。しかもそこで何時間もかけてですね写真を撮って、それを家に持ち帰ってきてパソコンの中に取り込んで画像処理をして初めてこういうような写真になるっていうのが天体写真なんですよね。知識も技術も必要な写真、それが天体写真なんですけども、でもこの写真ですね、実は私なんとベランダで撮りました。はい、でベランダで何を使って撮ったかというと、でーん、こちらです。はい、これね天体望遠鏡なんですよ。スマート望遠鏡という、スマートフォンで制御をする全自動の天体望遠鏡でございます。その名も ZWO というメーカーから発売されているシースター S50 という新製品でございます。日本の天体望遠鏡専門店であり、この ZWO というメーカーの正規代理店でもある共栄産業様から、今回こちらの機材をお借りしております。このシースター S50 のすごいところはですね、今までにないぐらい全自動です。このシースターの制御はスマートフォンで行うんですけども、基本的には全部シースターがセッティングしてくれます。使う人が唯一セッティングするのは三脚を水平にするだけですね。三脚を水平にして、あとはスマートフォンを制御で自動的に、星の位置合わせ、望遠鏡を勝手に向いたりとか撮影をしたりとか、写真をノイズレスに綺麗にしていく作業とか、そういうものは全部こいつがやってくれます。本当に全自動です。でこのシースター S50 いくらするのというと、なんとお値段税込み 76,800 円でございます。今までこの手の望遠鏡ってね、01個多かったんですよ。01個多かったの。でもそれが01個取れちゃった。値段が安くて多機能で誰でも天体写真が撮れる、こういう望遠鏡を我々は待っていたんですよ。この機材を使った時に私マジで一家に一台天体望遠鏡の時代来るなと思いました。ちょっとテンション高めに行きましたけど、今日はですね、そんな革命的なスマート望遠鏡 ZWO のシースター S50 についてご紹介、使い方、チュートリアルをやっていきたいと思います。それでは行ってみましょう。天体写真の撮影をするときに必ず必要なその手順というか設定っていうのがあります。一つ目が北極軸合わせ、北極線の方向に地球の回転軸に機材を合わせるというものですね。で、二つ目がアライメントって言います。アプリの中にある製図と実際に向いてる方角が本当に合ってるかどうかというのを合わせるっていうのが、アライメントっていう作業です。この二つ必ずやらなきゃいけない機材が多いですっていうか、ほとんどです。なんですがどっちもいりません。あと天体望遠鏡って1回設置して、いろいろやるとその後で、あーちょっとこの場所だとあれ映らないなみたいな感じになって場所を映すっていうことが基本的にできないんです。はい、場所を映したらもう一回最初から再設定しなきゃいけないんですけど、これね途中で場所移動しても大丈夫です。例えばまあ何かを見てて、あこれこっから全然映んないやって思っても移動して見えるところに移動してそこからもう一回やれば自動的にやってくれます。なんでかというと、こいつですね、こう実際にこう撮影することができるんですが、その撮影した画像を解析するんですね。今どこを見てるんだっていうのを解析するんですよ。だから実際に撮影したデータを元にして、この星の並びはこの方角のここを撮ってるんでしょ、ここを撮ってるんでしょ、ここを撮ってるんでしょみたいな感じで答え合わせ常にしてるんですよ。これプレートソルビングって技術になるんですけど、これがあることでそのアライメントも極軸合わせもいらないんですね。これ大変素晴らしい。最初に言った通り使用する人が、
行うのはこのアプリの操作と、それからこの三脚を水平にするっていうセッティングのみになります。誰でもできると思う。本当に誰でも天体写真が撮れると思います。それではここからシースター S50 の使い方、お見せしていきたいと思いますが、まず最初に ZWO というメーカーについてご説明しましょうか。ZWO はですね、中国の天体望遠鏡メーカーなんですけども、まあ、ぶっちゃけですね、今一番ワクワクする商品を作ってくれてるメーカーじゃないかな。で、細かい説明はやめときますけど、ASI Air というですね、もう今となってはいろんな人が、たくさんの人がですね、使っている天体望遠鏡、天体撮影のキーデバイスがあって、それをですね、開発しても革新的なムーブメントを天体撮影の業界に起こしているメーカーなんですね。私もそうですけど、今となってはその ZWO、ASI Air なしでは、ちょっと今の撮影できないっていうか、そのぐらい便利なもの、革新的なものを作ってるところなんですね。まあ、そこが出したのはこのシースターなんですけども、このシースターですね、こういう箱に、はい、入ってきます。これが外箱になりますね。で、中を開けると、このシースター本体と三脚、それからアクセサリー類が入っています。で、取扱説明書っていうのは基本的には紙のものは入っていないんですが、最初に同梱されている、ガイドブックの中に取扱説明書の PDF が見れる QR コードがついてます。で、その QR コードを読み取っていただいて、このシースター S50 の日本語の取扱説明書が見れるようになりますので、そちらぜひ活用してください。で、シースター S50 本体、簡単に見てみるとですね、筐体は軽量なプラスチックで作られています。で、このスクエアな形ですね。で、ここに電源ボタンがあります。はい。で、それからここに USB-C ケーブル。ここから、充電をしたりとかデータを取り込んだりすることができます。シースター S50 はスマートフォンで制御をして、撮影したデータもスマートフォンに保存されるんですけども、そうではないですね。天体写真用の FITS っていうデータとか、SER という動画のデータですね、そういう天体撮影用のファイル形式なんですけども、それは本体に、保存されます。ですので、ちょっとレベルアップしてとか、上級者の方がこれを使うときは、本体からその天体撮影用のデータを取り出して、さらに画像処理をかけてみたいなことができるわけですね。で、後ろにはですね、この三脚穴がついてまして、8分の3インチというカメラ規格のネジを使っています。なので、今、もしカメラ三脚をお持ちの方いらっしゃったら、それが使えるということですね。でですね、あとはここにですね、リセットボタンっていうのがあってですね、スマートフォンで初めて接続するときに使うボタンです。これ後で、説明をしたいと思います。それから三脚ですね、三脚、カーボン三脚のこの卓上の短いやつがついています。ここをこうひねることで伸縮します。で、ここをさらに締めるとこれ固定されますんで、はい、ここをしっかりと三脚の伸縮するときは締めるようにしてください。で、これ3本とも全部伸ばしてもですね、このぐらいの長さの卓上三脚です。ベランダとかで撮影するときに手すりとかね、そういうのがちょっと邪魔だなっていうときは、これだとちょっと、短いので、何か机の上にこれを置くとか、あとはカメラ用のもうちょっと背の高い三脚を使うとか、そういう風に対策をしてください。で、ここに水準器があって、この気泡が真ん中に来ていると水平が取れているということになります。でね、ちょっと余談ですけど、これカーボン三脚なんですよね。カーボンの三脚なんですよ。で、普通ですね、このサイズのカーボン三脚と、それからこの太陽観測用フィルター、この2つで普通7万します。7万以上するかな、ものによっては。この小さい S50 にこの三脚とこの太陽観測用フィルターがついていることが、私は結構驚愕でしたね、最初。はい。で、この三脚の上にシースターを、実際このようにですね、穴と穴を組み合わせて、組み立てはね、これだけです。この三脚の上にこのシースターをこうねじ込むだけで、もう組み立ては完了です。で、ここから、実際に操作をしていきますが、まずスマートフォンのですね、Wi-Fi と Bluetooth を両方ともオンにしてください。まずはシースターのアプリをインストールしましょう。クイックガイドの QR コードを読み込んでもいいですし、ストア検索でシースターと入れればアプリが表示されます。シースターのアプリを立ち上げます。で、その後、このシースターの、電源ボタンを長押ししてください。ピピッとなったら、電源オンです。そうすると喋ります。今パワーオンって言ったんですけど、1分ぐらいかかったかな。ここ長押ししてから1分ぐらい起動に時間がかかります。はい。
でスマートフォンでシーサーのアプリを開いてください。スマートフォンの画面こっちに出しますんで、はい、こっちに出します。はい、で、左上にですねコネクトというボタンがあります。はい、まずはこのコネクトを押します。そうするとサーチングが出てきますね。これで、このシースターの、あ、来ましたね、シースターが近くにこれありますよと。でこれとコネクトしますか、つなげますかっていう風に出てきます。最初にこういう表示が出て、自分の位置情報をオンにするかしないかっていう表示が出てきます。これ全部オンにしておいてください。自分の位置情報を拾っておくと、その現在地の緯度経度だったりとか天気とかですね、アプリの中で見れるんですけど、でコネクトをします。Press the reset button to confirm the connection. はい、そうすると下のリセットボタンを押してくださいねって出ます。でこれがですね、ペアリングってやつですね。このスマートフォンを記録させるっていうか、こいつとセットだよっていうふうに覚えさせる感じですね。はい、で接続しようとしています。よろしいですか、接続コングラッツ、これで、出ました。おっと、で今ファームウェアのアップデートで出ましたけども、ファームウェアのアップデートが必要な場合はここで今出ます。必要に応じてアップデートをするようにしておいてください。まず、このアプリの使い方、このユーザーインターフェースについてご説明しましょう。まず左上ですね、今、接続されているシースターについていろいろな情報があります。こう音を大きくしたりとか、それからファームウェアなんぼだよ、デバイスインフォ、このアンチデューってありますよね。これですね、なんとヒーター内蔵です。夜露がね、つくんですよ。で夜露でそのレンズが曇って真っ白になって何も映らないっていう状態になるんですね。でそれを防ぐためにレンズヒーターっていうのを巻いて、やるんですけど、これもレンズヒーターの内蔵です。すごいですね。はい、でスライドトゥーシャットダウンってありますが、これを右にシュッとやると電源オフになります。で上にバッテリーがこのぐらいで、内部ストレージ、今まで撮影して、この50ギガ分まだ保存できますよという感じですね。でこのストレージクリックするとこういうふうに、クリアにすれば、今まで撮影したデータが全部消えますという感じですね。でさっきも言いましたけど、この本体に保存されるデータっていうのはスマートフォンに保存されるデータとはまた別の天体写真撮影用の、専門のファイルになりますので、パソコンに取り込んで画像処理ゴリゴリやらない人はですね、これいっぱいになったらクリアしておくといいと思います。はい、では戻りましょう。それからその下にあるビシビリティ 99% っていう風に書いてある、この月のマークとかあるところですね。これね、すごいですよね。天気とか、あと月齢なんですよ。月が明るいと、天体写真のその撮影っていうか写りが変わってくるんですよね。なので、まあ月がない時の方がいいんですけど、まあこれは月やっても全然撮れるんですけどね。月がない時の方が写りがいいですよっていう話です。でそれが、月が昇ってくるのが、4時14分、月が沈むのは17時17分ですよとか、太陽が昇ってくるのは5時22分、太陽が沈むのが17時53分ですよみたいな感じで、でその下にはこれ角度ですね、どういう角度で昇ってくるのか沈むのかっていうのがここに書いてあります。でその下にあるのが天気ですね。今は 99% 晴れだよ。で次からその後が 45%、66%、60%、 これ晴れ間を言っているんですね。だからこの数値が大きい方が晴れているよということになります。だからこう右にこうタップするとこういうふうに遅れます。今日撮影できるのかな、できないのかなみたいなのをここで、できるわけですね。はい、その下にあるのがスターゲイジング、ソーラー、ルナ、シンリーかなであります。これですね、スターゲイジングは普通の天体写真や、星雲星団を撮影するモードですね。でソーラーは太陽モード、それからルナは月モードです。これ3つあるのはそれぞれ追尾速度ですね、動く速さが違うんですね。だから、これが3つ用意されていますが、今ですね、私持ってるのこのプロトタイプなんですけど、ソーラーとルナに関してはまだね、これ、アップデートっていうか反映されてない状態です。なのでこれ直にアップデートで使えるようになります。今はこれ押しても自動的に太陽の方向を向いたりとか月の方向を向いたりとかはできないんですけども、いずれそういう風になると思いますので、ここはカミングスーン、こうご期待ということですね。でシンリー、これは昼間の風景を見るモードになります。だから買ったばっかりの時はですね、このモードでちょっと昼間のうちに練習しておくことをお勧めします。でその下にあるのがトゥダイズベストですね、今日見える星雲星団、これがおすすめだよっていう風に書いてますんで、これを見ていくといいです。今こういうニュースがありますよっていうのが、はい、出てます。でここでまあお気づきの方も多いと思いますが、全部英語です。はい、全部英語です。今のところまだですね、日本語訳っていうのは対応なってないので、現状は英語の記事がこうクリックしても出てくるんですよね。はい、こういう状態で出てきます。はい、でまあおすすめとしてはですね、あの Google 翻訳ってあるじゃないですか。あれをこういうふうに起動しておいてですね、
なんか知りたいニュースとか文章があったら、こういうふうにですね、コピーをして、これ長押しするとコピーペーストできますから。で、ここに、貼り付けると。そうすると翻訳できますから、こういうふうにコピーペーストしながら見ていくっていうのがおすすめですかね。で、右上にですね、チュートリアルっていうのがあります。これ、初めての方向けの取扱説明書的なものが出ています。この左上の For Beginners ってやつクリックすると、これ動画ですね。動画でのチュートリアル、操作方法っていうのが、出てきます。それから他は文章になりますね。こういうふうにやりますよ。こういうふうにやりますよ。みたいな操作説明が、書いてます。これ三脚のアジャストレベル、その三脚の水平を取るやり方っていうことですね。はい、このシューティングモード、撮影をするときはどうすればいいかみたいなのが書いてあります。でこれもですね、やっぱり、この文章見たいときは、今はですね、ちょっと次元日本語対応するのかどうかわかんないですけど、できれば対応してほしいなと思いますけども、こういうふうにですね、貼り付けて何を書いているのかなっていうのを、調べていっていただければなと思います。はい、では戻ります。下のところにですね、タグが5つ並んでいます。左側がシースターの、マークですね、一番表向きになります。で、スカイアトラス。このスカイアトラスを使うと、この地図がですね、見れるようになります。こういうふうにですね、こう2本指で、やると拡大縮小ができるようになります。まあ今昼間なんでこういう状態ですけども、夜になればね、こんな感じでちゃんと夜モードになって操作をすることができます。で、ここいろいろありますけど、後でご説明しますね。はい、それから、コミュニティ、これですね、撮影したものをコミュニティに投稿することができるんですね。自分の写真とかも投稿できるんですけど、すでに投稿された方の写真とか、こんなの撮れたよみたいなのを見ることができます。だから最初その天体写真の知識っていうか、例えば M13 って言っても M13 がどんなものかって何となく分かんないじゃないですか。でもここに書いてある人で、あ、 M27 ってやつがこれとこういうの撮れるんだって分かるわけですよね。だからこれを見ながら、ちょっとあ、こういう天体はこういう形をしてるんだっていうのを学んでいただいて、実際に自分も撮影するみたいなことができるようになると思います。ニアバイを押すとこういうふうにですね、日本地図が、立ち上がります。で、日本で撮影した人、今まだこの5枚ぐらいしか投稿されてないんですけども、世界各地で見るとね、多分中国の方とかは結構たくさん、あ、撮ってる人いますねみたいな感じで、この場所でこんな撮影ができたよっていうのをここで、投稿することによって、それぞれシェアすることができるんですね。で、右側になんか3つぐらいタグがあるんですけど、この LP マップっていうのも結構注目でございまして、これを押すと、光汚染マップっていうんですけど、あの夜景の街明かりの影響が多いところ少ないところっていうのがこういうふうに表示されます。普通の天体望遠鏡の操作のアプリでここまで網羅してるのってなかなかないですよ。はい、でこれはあの白とか赤いところは明るいところで、青とか黒とか緑のところが比較的暗いよっていう意味になります。まあこのシースターはですね、さ冒頭にも説明しましたけど、ベランダからでも撮れるんですが、よりディープな天体写真が撮りたいと思ったら、この光汚染マップを駆使してですね、このマップを駆使してどの辺に行ったら空が暗いみたいだなっていうのが分かるわけですね。で、ライトポリューションレベルっていうのが下にこう出てます。それぞれの色がどのぐらいの暗さを示しているのかっていうのがこれ分かるわけですね。それから Me っていうのが、これ私作ってませんけど、自分のアカウントを作るってことですね。このアカウントを作るとコミュニティに投稿したりっていうのができるようになると思います。ざっくりとですが、アプリの説明は以上になります。じゃあここから、操作説明に入るわけですが、まずですね、最初にやることって、今これまだ閉じてるじゃないですか。これを動かさなきゃいけないわけですけども、まず最初に昼間の風景を、見ることをお勧めしたいです。アプリのこのシーンリーのとこですね、シーンリーモード、風景モードにしたんですけども、なんか真ん中よりちょっと下になんかポチッとボタンがあるの分かりますかね。これを押してちょっと上に動かしてください。そうするとこれ動いてるんですね、今ね。で、大きく動かすときはさらに上に上げます。そうするとはい、こういうふうにですね、シースターのレンズが出てきましたね。これもちろん、これで右に動かすと右に向きます。これ今私の部屋の中で動かしているので、何もスマートフォンには映ってない状態なんですけども、こういうふうにですね、操作をすることができます。はい。
で、フォトモード、それからビデオモードですね。ビデオモード2種類ここで選びます。で、右下に AF ってありますね。これオートフォーカスです。これを押すことでピントが合います。はい、画面のどこかをこうタップするとこういう黄色い枠が出ますね。ここにピント合わせてっていうのをこう指定ができるんですね。このオートフォーカスっていうのもですね、今まで実はできる機種が少なかったんですよ。自分で合わせなきゃいけなかったのがオートフォーカスができると。昼間の遠くの風景を見てですね、これでピント合わせをして、だから野鳥の観察とかもできるんじゃないですかね、これね。はい。で、上のこのプラスマイナスを押すと明るくしたり、暗くしたりっていうのが、できるようになっています。ピント合わせも自分じゃなくてちゃんとこの機械、シースター S50 でやってくれるっていうのが非常にありがたいですね。だから、太陽観測をする時とかは、まずこのシーンモードでレンズを起こしてからレンズを、太陽観測用のフィルターを装着すると、あの太陽の光ってめちゃめちゃ明るいので、そのまま使うと、壊れますから、必ずこのフィルターを使って撮影するようにしてください。はい。で、太陽の光をずっと浴び続けてるとやっぱ本体がちょっと熱くなりますので、私この間、15分20分ぐらい使ってみたんですけど、まあその時は問題なかったんですけど、やっぱり本体ちょっと熱くなるので、休ませながら、太陽の観察などを行うといいと思います。それでは今簡単なアプリの説明を行いましたが、ここから、実際に操作説明になります。そこの撮影のところはですね、結構じっくり私見せたいんですよ。あ、こういう風に、使うんだなっていうの見せたいので、この動画はですね、ここまでにして、この後編の動画もう一個アップします。そこで実際にこうやって操作できるんだっていう、このなんかリアルな感じをですね、動画でお伝えしたいと思いますので、実際の操作しているところを気になるという方はですね、後編の動画をぜひ見ていただければなと思います。それではまた次の動画、後編でお会いしましょう。さよなら、バイバイ、したっけねー。